ブライトン VS チェルシー見た。ネット民の反応がこちら。三笘薫が所属するブライトンは28日、プレミアリーグ第6節でチェルシーとのアウェイ戦を迎える。この試合のスターティングメンバーが発表され、三笘は開幕6試合連続でスタメン入りした。この試合を見たネット民たちの反応がこちらになります。ウェブスターとピニャンがひどすぎる、見てられん。ウェブスターだけはマジでヤバい、プレミアでやるスピードじゃない。1点取れば2失点する試合だから、きつい。こんなにやられてんのに、三笘冷静すぎるよ。でもブライトンは魅力的なチームだよ、ただボランチとセンターバックがひどい。もうこういう試合は、三笘はガンガンゴールだけ狙っていっていいぞ。なんでヘボディフェンダーを三笘が、活躍のチャンス減らしてまでカバーしなきゃならんのだ。チェルシーとだと、身体能力の差がありすぎるな。チェルシーは体強いから中盤で寄せられても、奪われずキープしてタメが作れる。そこから裏に飛び出す選手の足も、みんな速いからあっという間に数的有利になる。ブライトンとは真逆。全部軽いパスからの失点だな。フェルブルッテンまでやらかすのは、ちょっと。いっそ三笘が、左 SB やった方が安定しそう。一番思うのはブライトンのエースは、やっぱりグロスだったってこと。こういう時冷静に試合をコントロールできる、選手欲しいわな。パーマーとかいう天才なんなん。三笘ワンパターンすぎて苦しんでるね。何か一皮向けてほしいけど、ブライトンじゃ限界かもな。今のブライトンなら、三笘はマジで冬に出た方が良い。怪我人も多いし選手と戦術が合ってない。三笘が前向いて突っ込むのが、一番いいんだよ。三笘が失敗してもなんか生まれるし。昨シーズンはチェルシーなんか普通にボコってたし、アーセナルすら、たりしてたのに、どうして。